ようございます。おはようございます。はいはいはい、はい、今日も、歌のボイトレの質問を何やるんだ、うちは何やっとんだよ。それはボイトレでしょ。ボイトレの質問をいただいているので答えていきたいと思います。名前が支えたいさんから、支えたいさんから男性です。いつも動画参考にさせていただいています。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。支えの感覚について質問させてください。お二人は支えをするときどのようなイメージを持ってやっておられますか。歌うときにあまり意識されないのであれば、支えの練習の時の感覚でもいいので教えていただけると嬉しいです、はい、で支えの質問ですけど、はい、支えの感覚ですよね。まあとりあえずどのあたりですか。あばらの下、当然あばらのところは広がらないのであばらの下になるわけですけど、でもまああばらが広がる感覚、ね、広げようみたいな感じでいいんじゃないかな、うん、まあそうですね、と思うけど、まあまあほ、まあ、数センチの下だからまあいいんだけど、へそまで行っちゃったら下です、うん、そこまで行かないですね、うん、で昔はこのへそっていうかこのいわゆるお腹下腹部みたいなところにやってた昔の昔、ね、ああ僕も昔やってましたよ。多分同じ系統だからね、うん、ああ同じ系統じゃん。まあ時代によって結構そういう時期もありましたけど、まあでも今は成長してそこにたどり着いたんで、うん、まあ、いろんなことをねやっぱ言うんですよね。いろんな人がやりましたよ。もういろんなあのお腹へこますこともやってたし、うんうん、腫れお腹だけこうやって張ってる状態、背中使わないでやってる時もあったし、固めるっていうような言い方する人もいるからね、うん、俺は言わないけど、だからもう全体的にうまくいってなかったですよ僕そういう発生してる時。まあそれが合う人もいるのかもしれないけど、うん、まあいろいろだよね。まあいろいろなんですよ。ただあーって上がってこなければ OK っていうところなので、うんうんうん、そうしないためにどういう、まあ、考えっていうか、はい、イメージだよね、うんうん、思って意識してやるかっていうことなので、まああくまで参考を程度に聞いてもらえればとは思うんですけど、まあ、私たちでもまあ似てるんだよね、とってもね。そうですね、とっても感覚は似てるっていうか、はい、同じようなイメージで捉えてるよね。まずその今社長先生がおっしゃったように喉が開くっていうことが重要で、それをこう手助けするために支えっていうのがあるっていうことがまず一つ、うん、まあそれだけじゃないかもしれないけど、まずそれがすごく重要で、うんうん、なのでそのどういう感覚かっていう、そのまあ具体的に言うといつも言ってるようにこう張ってる感じなんですよ、うん、場所はそのさっきちょっと話途中になっちゃったけど、あばらの下あたり、まあ、はい、俺もそのあたり、まあ真ん中のイメージあるからここら辺だけどね、みぞおち、まあそう、まあこのぐらい、まあそこも広がりますね、まあ、分とポイントで考えると、分ととかちょっとイタリア語まあこっからこういう感じで、それ見えてんのかわかんないですけどね、今カメラからモノマラッサ、なんで歌いました、なんか立ち上がったか、はい、この辺りかな、でまあここら辺からグーっていう、はいはいはい、いう風に考えて、はい、います私は、はい、で使い方はだからそこ僕はもう外側にじわーって感じ、うん、じわーって感じただそこが広がってるだけじゃなくて、うん、当然ここの喉っていうかこのもうまあ喉ですよね、まあ、喉ちゃんとしっかり開けてもうこのうなじの方までバカーンって後ろが開いてるような感覚でをが一緒になきゃダメですよ、うんうん、喉は上上がってるのにここだけなんか膨らんでるとかそういうんじゃなくて連動してますからね、あくまで喉も開いててこっちも開いてるような感覚っていうことです。で例えば高音の時とかあのこのお腹をへっこましてね、こうこれカメラでどのくらい分かるかちょっと分かんないですけど、伝わるか分かんないですけど、例えば全く支えを使わないで高音を出した時の声っていうのはこういう声になるんですよ僕は、うん、これしっかり支えて息ここを膨らませてやったらこれ伝わるかなっていう感じなんですけど、あの響きがあの後者の方が全然違うわけですよ。なんか今のやったやつ支えがない方もまあまあよく聞こえちゃった。そうなんですよ、ね、さっきの方がもっとね下手だったよ下手な方が上手くなっちゃった。でも僕の
感覚としてはめっちゃ喉閉まってるんですよ、うんうんうん、今結構違った、後者の方が全然今結構違った、後者が全然開いてるわけですよ、うん、いや分かんない、その何ネット通してさ、うん、機械通してネット通してまた機械で見てるから、うん、ちょっとどの程度聞こえ方が違うか分かんないけど、そうですね、結構今は違ったね、はい、うん、違うんですよ、うん、でまあこれはあの実際さんあのいらっしゃって、あのレッスンする時も生徒さんにみんなこの話をするんですけど、うん、まあそのぐらい違うわけですよだからある意味僕はそのお腹へっこませても歌えるんですよ、歌えるんだけども、まあ、使わないですよ、喉も痛いし、だから、まあ、声がそういうなんていうの、それを張ってなきゃ絶対声が出ないっていうわけじゃないんですよ、うん、出るんだけども、まあ、そういう空いた声を常にその出し続けるためには、うん、こっちが必要になるということです、うんうん、ちなみに低音域はあんまり変わんないですよこれ、うんうんうん、で低音域は今あの前者が喉が閉まって後者が喉が開いたんですよ、低音域は支えてなくても支えててもあんまり声変わんないですよ、うん、これはなんでかというと低音域はやっぱ喉開きやすい、うん、あの下がりやすい、低音域の方が高音域に比べて、当然高音域の方が喉上がってきやすくなるじゃないですか、だから例えば全く支えてなくても、おお、ごめんなさい、おお、すごく支えて、おお、もう変わんないですよね。だから低音域はそんなに変わってこないんだけども、上に行った高音域になっていった時にやっぱりしっかり支えてないと、こう喉がこうキュッてこう潰れてきちゃう、上がってきちゃう、こうペタンってこうここがくっついてるような感じじゃない、ピッて。声帯がすごくなんか締まってるような感じになってしまうと、うん、それを手助けするためにあくまでこう支えっていうのが、そのためにここをこう広げ続けなきゃいければ、はい、あのここが今言ったようにこう締まってしまう、うん、という感覚になるということです。そうですね、もうリーさんが全部話しまくったのでずっとはいはいはい聞いてましたけどまあいいでしょう大丈夫ですか、良いと思います、はい、はい、ないですか、ないです、特になし、もう長くなるんでもういいです、はいという感じです、はい、ぜひ参考にしていただければと思います、はい、はい、どうもありがとうございました。